はい、じゃあ今日はですね、生物季節モニタリングについてお話を聞いていきたいと思います。今日お越しいただいたのは、気候変動適応センターで生物季節モニタリングを担当している辻本さんです。生物季節モニタリングについてまずちょっと簡単におさらいしたいんですけど、我々のセンターの動画で気象予報士の森田さん と、西城さんの対談動画を上げたんですけど、それが生物季節モニタリングに関することでして、経緯としては気象庁がやっていたこう生物季節観測、その観測 の、 その種数とかを大きく、かなり大きく減らすということになって、ちょっと国関係としても何かできることがないかと。国家の研修等で、気象庁とか環境省なんかと連携しながら、生物季節モニタリングという形で、その貴重な科学的データを、そこで絶やさないように、継続していこうということで、やることで、そこで、4月からこのお茶のセンターに来て、生物季節モニタリングを担当することになったのが辻本さんということですよね。じゃあまずですね、4月以降生物季節モニタリングとしてちょっとどういうことをやってきたかというのを少し教えていただけますか。はい、そうですね、4月から6月の間までに、気象庁さんであったり、あと日本自然保護協会さんであったり、あと環境省さんと打ち合わせをしたりして、どういうふうにその今後長く続けていけるモニタリングを、やっていくかっていうことを相談させてもらって、実際その調査員を募集したりの具体的な行動をさせていただいたのが6月の頭ぐらいになりますね。で、その6月の頭ぐらいに、その A プラットの方で、その調査員募集の、サイト、ウェブサイトを公開していただいて、で、それと同時に、その SNS とか、あと、日本自然保護協会さんのそのメール数などを通じて、その市民の方にお声掛けさせていただいてたっていう感じが始まりになりますね。から今回 の、 その生物季節モニタリングは本当に国家圏自身がこう観測するっていうわけでは、そこもやる部分もあるとは思うんですけど、そうじゃなくてこう調査員を募集して、やるという、ここがやっぱりすごく重要なところというか。そうですね、はい、市民の方に協力していただくことで、日本全国を網羅できるようなネットワークを構築していきたいということで、はい、なんと言いますか、調査員を全国から募集させてもらってるっていう形式をとってますね。ちなみにその調査員は誰にでもなれるということでいいんですか？そうですね、当初の予定では少しちょっと難しいものもあったので、専門的なその知識のある方の方がいいんじゃないかという議論もされてたんですけど、はい、実際そのいざ我々がこう調査をしてみてたり、その生物種目を改めて確認してみますと、非常にこの身近な生き物であったり、あと童貞といいますか、生き物の知識がそれほど深くなくてもある程度分かるものばかりでしたので、とりあえずハードルは非常に低いんじゃないかということで、皆様、どなたでもご参加いただけるという形にしています。本当になんかこう日頃から生物とか好きでよく公園とかに行って観察してるとかっていう人がいれば、でそれを継続的にやってくださるっていう方がいれば、本当に誰が応募してきてもいいっていうことなので、我々が提案させていただく中では、普段からその犬の散歩で行っている場所であるとか、あと普段からランニングしているコースだとか、そういったその日々の生活の中に一つこのなんかアクセントを加えるような観測になればいいかなと思って提案させてもらいます。なかなかその普通の人が生活してくる中で、そういう国のプロジェクトっていうか、そういうのに関わる機会ではないと思うんですけど、今まで日常やってたことが本当になんかこう国のプロジェクトに関わって、国 の、 その最終的にまとめるこう科学的データの一部になるかもしれない、すごくなんか夢のある話ですよね。ぜひなんかこれを見ている方にどんどん応募していただきたいですね。よろしくお願いします。調査員になって観測して、そういうなんか観測しましたというのを、辻本さんとかに報告したりすると、最終的にはどういう形になっていくんですかね。長期モニタリングというのが非常に貴重なデータですので、はい、どなたでもアクセスして利用可能なデータベースとしていきたいなと思っております。全国の人たちが観察した結果っていうのが、こう視覚的になんかこんなところにこんな生物がいるんだとか、こんな時期にこう鳴いてるんだとか、そういうことが分かるとなんかすごくやりがいも出てきますし、それが
がなんか形になるとすごいちょっと感動するかもしれないですね。そうですね、実際そのなんかビジュアライズするときにはその、まあ、日本のマップの中でどれぐらいどういった生き物がどれぐらいのシーズンに出てきてるのかっていうのを、うん、そのまあ1年の中でのそのカレンダーみたいな感じもありますし、あと、まあ、1950年以降からどういう風に変化して生きているのかみたいなことも情報として発信できるようなそのものにしていきたいと思ってます、うん、そういう最終的な取りまとめというか、まあ、途中段階で多分公表していくことになると思うんですけど、それをなんかすごく見るのが楽しみですね。ちょっと春が上がってきた。いや、そこはもう強さが分かりますこの生物季節モニタリングを、まあ、あの国環境主導で始めるというふうになって、いくつか辻元さん自身もこうマスコミの取材とかあの受けたりしてますよね。そうですね、具体的になんか どういうマスコミの取材を受けて反応とかどうでしたかね。そうですね、そのマスコミとしてその取材していただいたのはその朝日小学生新聞さん その記事だったんですけど、まあ、実際その、まあ、我々がどういうふうな観測をしてて、まあ、どういうことが分かるんじゃないかっていうことをお話しさせていただいて、でそれを記事にしていただいたところ、そのもう1週間2週間の間にもう100名近い小学生の保護者の方がご登録いただいていて、はいはいはい、まあ、すごくその、まあ、一般の人のこのなんていうか注目を集めるプロジェクトなんだなっていうことを改めて感じたことでした。それだけ100人もその全国でこの生物季節モニタリングを継続的にやろうという小学生がそれだけいるっていうことがすごいです。そうですね、かなり驚きました。中学生の方も一応いたんですけども、はい、ほぼ皆さん小学生、はい、小学生ですか。しかもその、まあ、若い子は小学1年生とか、はい、僕が小学生の時は新聞なんて読まなかったですか、ね、はいはい、いやそうですよね。そうそう、まずはそう新聞を読むってところから、はい、してすごいですね、はい、私もちょっとそのメールのやり取りとか少しあの見させてもらったんですけども、はい、なんか本当にあの小学生が自分であのその新聞見つけてあのちょっとメールしましたとか、はい、あのちょっとお母さんの携帯借りて今メールしてますとか、なんかそれすごく面白いなと思って、はい、なんかすごいこんなレベルの高い小学生がこんな日本中にいるんだと思って すごくありがたいし、そうなんていうか心強いなって思いましたね。すごいと思いましたね、はい、